ごい素敵な紹介文を森田さんからいただいて、ミルカミルカの森田さんからいただいて、なんかハードルが上がったんだか下がったんだけど、本当にバコさんすごい良かったですね。ルーコバコさんもね、多分好きだと思うんですけど、昔グループアイマダっていうグループと、ロスルパイっていうグループで、なんかそういうボリビアのトラットの音楽やってて、僕ら大体名古屋大学ゴルゴロレ同好会の出身の人多いんですけど、あの時なんか人間がアイマラ派とルパイ派で分かれてるっていうぐらいだね。で僕どっちかっていうとルパイ派で、今からやる曲そのルパイの曲でマリオ・グティーレス大好き。赤にやったら聞いてください。
にさっきみたいな曲もね、バコさんの後じゃなかったら本当にいい感じに入るんですけど、これ多分俺あれやらせてるけどね。まあでもみんないいですよね。本当にあれですよ、皆さんすごい貴重ですよ。ああいう音楽って多分森でいても全然もう聴けないかもしれないけど、本当に日本に生まれてよかったって感じです。不思議なことです。次はですね、チャキニアっていうことで、なんだろう、細い道になってね、大体聞くとゴローレンの人ばっかですよね。ちょっとオタクっぽい話しても大丈夫です。セサロフナロってわかりますか？サギアルエイバーの人。あんまりそんなにマニアじゃないか。まあじゃあこれぐらいで。セサロフナロが作って、まあなんかパボルとかルーチョパボルとかなんかよく演奏してるんですね。聞いてください。森野さんとの慣れ初めの話をちょっと一応するで受けてほしい昔ですね、名古屋でグループマリブが、そこまで遡るとすごい古いんですけど、グループマリブっていうグループやってて、で川口さんって知ってる人いますか？川口久之さんです。45歳で死んじゃったっけ、44ぐらい。グループアイマラとか来日してた時はまだ元気に。それで、その時一緒にやってた佐久間さんって人がいて、で、その佐久間さんが三島の方で働いてた時があって、で、
佐久間さんは森野さんたちのミルカミルカっていうグループを見つけて、で一緒に練習してて、で佐久間さんがまあなんか活躍してたみたいなんですけど、ちょっとかわいそうだから見に行ってやるかって言って見に行ったのが10年ぐらい前かな。でピカパオでなんか飲みましたよね。で二次会でなんかスナック行ってだいぶ不適切でミルカミルカの10周年の時に一緒に笑ってる時一緒に行ったじゃないですか。だいぶでしたけどね。ヘロヘロでしたよね。ヘロヘロでした。次の日の遊覧船がすごいきつかったことすいません。またすいません。青森をしてたっけ、これこの話でミルカミルカの森野さんから呼んでいただいて、今日に至るという感じなんですけど、確か第3回は出れなかったんですけど、第2回は出てるね。僕いなかったね。1回出たね。1回出たっけね。本当にね、すごいですね、富士山。毎回来てる富士山1回も見えたことない森野さんの呪いみたいなはい、そんなわけで朝からの縁でございます。こうやって呼んでもらえて本当に光栄です。どうもありがとうございます。じゃあまたちょっと暗い
時にですね、名古屋のなんとかなんとかみたいなお話いただいたんですけど、名古屋のグループちょっと特徴がありましてですね、みんな歌が下手っていう俺言うと怒られちゃう。名古屋の人ってカルカスが嫌いとか言うから歌が下手なだけなんですよ。というものの、やっぱ我々もね、克服しないことにはしょうがないので、せっかく石間に呼んでいただいてね、呼んでいただいたんで、ちょっとがっつりやっちゃおうかな。まずちょっとよいしょ。あった。ありがとうございます。ちょっと絡まっちゃった。こうだね、こう。こういうことだ。こうじゃないか。すみません、あんまり打ち上げ乗りで進行するのもよくない。さっきね、チャキニャンって曲を聴いてもらったんですけど、同じセサルフナロって曲を作った曲でございまして、ルイス・リコーってご存知ですか？ボリビアの歌手なんですけど、その人と共作で作ってロス・ミネーロス・ボルベレーモスという曲でございます。名古屋といえばこれなんだってことでしたね。これなんだってるブランコで。
金一とロスフードキャスの皆さん、ありがとうございました。